忠勝よ、わしは間違えていたのか。大友や、おめえら隠れてろ。地にも空にも竜眠るか。油断ならねえな。葵の御旗もこれまでか。忍法ってのはどうも性に合わねえな。これが三河武士の意地、徳と味わえ信玄か。ならば勝負せい三河郎。おめえら場所からをわきまえろ、場所からを。間に合うか。遅い遅いわ。まだ負けが決まったわけじゃねえ。真っ暗だな、こりゃ。血の気の多い連中だな。おめえが出てくるまでわしは待つぞ。ここは戦つに任せて。いや、ダメだ。いつまでも頼るわけにはいかねえ。わしが全てを終わらせる。笑いたければ笑え。なんだおめえら、仲悪いのか。豊臣め、千年続く戦を追っ始めるつもりか。ここは塩と油の匂いに満ちとるな。わしが守る。安心して乗り込め。いろいろ蔓延しとるな、こりゃ。技、策、力、侮れねえな、鬼島津。ついてこい、忠勝。何としても助ける。わしの兵を返してもらうぞ。いざ。独眼竜、これ以上わしの前は走らせねえぞ。家康、なかなかだが、まだ若い。いかにも音に聞こえた男っぷりよ。おめえとわしとどちらが時代の寵児となるか。信玄公のもとには優秀な者が多いのだな。わしは負ける気がしねえぞ、信玄公。言うではないか、三河の。イエス、こないだのお金まだ貸しといて。それと松姉ちゃんには内緒な。悪い刑事、もう行っちまった。久しぶりだな、イエス。お互いもっと別の時代に生まれていたら。いや、言っても仕方のねえことだったな。おめえは信用ならねえ、そう言われたいか。竹千代、少しは成長したか。信長公を超える、これもわしの夢の一つよ。竹千代君、覚悟はいい？お久しゅうございます、野姫様。いつ見てもお美しいな。乱丸、もっと大人になれ。いつまで子供のままでいるつもりだ。相変わらずだな、おめえはいつもそうだ。耐えるが美徳のあなたにそう言われますか。違うぞ、光秀。わしは怒っているのだ。わしが望むは太平よ。おめえとわしは相入れねえ、絶対にだ。秀吉に託した己の夢、それに溺れているのはおめえだ、半兵衛。鎮座まします軍神様よ、その頂は天にも昇る心地よさか。いや、なんちゅう派手な忍びだ、こりゃ。利家、松殿に苦労をかけるなよ。松殿も毎日毎日ご苦労だな。周りを見ろ、長政。もっと広い目を持つのだ。不運は嘆くものか。そうだとしたらわしは運がいいな。潮時だぞ、わしらに道を譲るのは今よ。恐ろしい忍びだ、風の音しか聞こえねえ。目をそらすな、これはわしの罪だ。逃げるぞ、忠勝。吉本様、わしの成長を見せてやる。本願寺、おめえの底力には頭が下がるぞ。どんなに過酷な状況でも生き残る、おめえのその力、わしは心底羨ましい。ほーらほーら、お尻ペンペン。なんだか悔しいぞ。おめえの言うことは間違いじゃねえ。だが、死ぬ気で来ないとあっという間に終わるぜ。てめえが本当の覚悟をするのは
まだこれからずっと先のようだな。三河の総大将貴殿とお手合わせできるとは、この雪村光栄の至り。さてさて、あんた自身はどうかな。お主とは前から一度対してみたかった。どう、あれからいい嫁さん見つかった。忘れちゃいねえぜ、あんたと共にどこまでもかけたあの日々を。貴様など本田がおらねばただの人ぞ。目が曇ったが竹千代。情を持って制すなんてかわいいね。お前蘭丸よりも大人なんだろ。一人じゃ何もできないなんて情けねえな。やれやれ、子供のおもりは疲れるものだ。情を持って天下を取るなど甘すぎるわ。君のことは嫌いじゃないよ。でもそれとこれとは話が別だ。家宝物よ、良き家臣に恵まれましたね。なぜ子供が戦場にいるのだ。竹千代、少しは強くなったのか。殿のお知り合いとて手心は加えませぬ。ん、貴殿とは仲良くなれそうだ。あなたなんだか子供みたい。かわいい。徳川の家臣は量より質なのじゃ。質も負けておるかの。オラにはでっかい夢があるだ。おめえさんにもでっかい夢がありそうだな。私にも忠勝殿に命令させてください。竹千代、大きゅうなったの。昔のようにマロがお馬さんをしてやるかの。タハハハ、坊主と仲良くしとったらそのうちご利益がある気がするわい。天下取りなど老いを倒してからいいしゃい。おめえちっこいな、タヌキみてえ。刑には犠牲を送ろう。